日本に眠る宇宙人の痕跡、その真実とは。もしあなたの住む町に宇宙人の痕跡が残されているとしたら、この問いかけを聞いたとき、あなたはどう感じますか？そんなまさかと笑うかもしれません。しかし科学者や歴史研究家、さらには一般市民までもが、日本各地には宇宙人が関与した痕跡が存在していると主張する事例があるのです。そしてその証拠は意外な場所にひっそりと残されています。青森県の三内丸山遺跡、縄文時代の集落遺跡として知られていますが、一部の研究者はこの巨大な柱の配置や建築技術は当時の人類の能力を超えていると指摘します。また奈良の古墳群には宇宙人の関与を示唆する彫刻があるという都市伝説がささやかれています。さらに現代日本でも岐阜県飛騨地方や福島県での UFO 目撃事件が大きな話題となり、政府が未確認飛行物体に関する調査を行ったことも記録に残っています。本動画ではそんな日本各地に残された宇宙人の痕跡にまつわるエピソードを深掘りしていきます。具体例を中心に古代から現代に至るまでの謎や科学的な分析、そして専門家たちの見解を交えながらその真相に迫ります。今回の旅の目的はただ単に宇宙人がいたかもしれないとロマンを語るだけではありません。これらの痕跡がもし本物であれば、人類の歴史そのものが大きく書き換えられる可能性があるのです。宇宙人の存在が我々の文化や技術の進化に影響を与えたという仮説が真実だとしたら、我々が知っている過去や未来は一体どうなるのでしょうか。そしてこの旅を通じてあなた自身の目で宇宙人の痕跡を確かめるためのヒントをお届けします。日本の大地に眠る驚異の真実とその背景に隠されたストーリーを一緒に探りましょう。第1章、古代日本に残された宇宙人の痕跡。1、三内丸山遺跡と謎の建築技術。青森県青森市に位置する三内丸山遺跡は縄文時代の大規模集落跡として知られています。約5500年前の人々がここで生活していたことが確認されていますが、特に注目されるのが巨大な木柱建造物です。これらの柱は直径1メートル以上、長さ10メートル近いものもあり、数トンの重さを持つとされています。考古学者の間ではこの柱が展望台や宗教儀式の場として使用されていたとされていますが、一部の研究者や宇宙人研究家は別の見解を示しています。これほどの重量物を当時の技術で垂直に立てることが可能だったのかという疑問です。当時重機や鉄製の工具などは存在しませんでした。それにもかかわらずこのような高度な建築技術が用いられたことは、外部の知的生命体の関与があった可能性を示唆しているといいます。さらに遺跡周辺で発見された土器の模様や石器の形状についても宇宙人との接触を示す象徴ではないかとする説があります。例えば放射状の模様が彫られた土器は宇宙船の着陸跡を表現しているのではないか。また石器の中に描かれた奇妙な人型の絵が宇宙人の姿を示しているのではないかと指摘されています。2、天孫降臨と宇宙からの訪問者。日本神話の中で最も有名な物語の一つ、天孫降臨。この物語では天照大神の孫であるニニギノミコトが高間ヶ原天界から地上に降り立ち、やがて日本を治める基盤を築くとされています。一部の研究者はこの神話が宇宙人の訪問を暗示しているのではないかと考えています。特に注目されるのがニニギノミコトが降臨する際に持参した3種の神器です。鏡、剣、勾玉の3つはただの象徴ではなく、宇宙人が地球に持ち込んだ高次元技術を暗示しているという説があります。鏡はエネルギーを収束させる装置、剣は高性能な武器、勾玉は通信装置だったのではないかという大胆な仮説が立てられています。さらに降臨する際に光り輝く雲に乗って地上に降りたという描写は現代の UFO 目撃例と非常によく似ています。3、巨石文化と宇宙人の関与。奈良県や大阪府に点在する古墳群、その中でも大仙陵古墳、仁徳天皇陵は
世界最大級の古墳として知られていますが、このような巨大構造物がどのようにして築かれたのか、未だに明確な答えが出ていません。一部の考古学者や宇宙人研究家は、この建造過程に宇宙人の技術支援があったのではないかと指摘します。4、沖縄の巨石文化と宇宙人の影響。日本の最南端、沖縄には巨石文化が多く存在しています。その中でも特に注目されるのがセーファウ滝です。この神聖な場所は琉球王国時代から信仰の中心であり、現在も沖縄最大の聖地とされています。しかし、この地にある巨大な岩や奇妙な配置の石について、一部の研究者たちからは地球外の知的生命体が関与した可能性を唱えています。セーファウ滝にあるサングーイと呼ばれる空間は巨石でできたトンネルのような構造をしており、岩の配置が天体の動きと一致しているという説があります。このことから古代の宇宙人がここを観測基地として利用していたのではないかと推測する声があるのです。また、巨石に刻まれた模様や周囲の地形に残る痕跡が宇宙船の着陸跡を示しているという指摘もあります。さらに、沖縄の一部の民話や伝承には、空から光とともに降りてきた神々という記述があり、これも宇宙人の存在を裏付ける可能性があるとされています。これらの伝説と考古学的証拠を組み合わせると、沖縄の巨石文化は単なる偶然の産物ではなく、地球外生命体との接触を示唆する重要な手がかりになるかもしれません。5、長野県諏訪大社の謎の神事。長野県にある諏訪大社も古代から宇宙人の存在を示唆する証拠がある場所の一つとされています。特に注目されるのが毎年行われる御柱祭という祭りです。この祭りでは山から切り出された巨大な丸太を神社まで運び境内に建てるという壮大な儀式が行われます。しかし、この丸太のサイズや運搬方法が当時の技術だけでは説明しきれないと指摘されています。一部の研究者はこの丸太が宇宙人が地球に降り立つための目印、いわば着陸誘導装置として設置されていた可能性を示唆しています。御柱祭の起源についての記録が極めて曖昧であることもこの説を後押しする材料となっています。さらに、諏訪大社の本殿周辺にある石碑や彫刻には人間とは異なる形状の顔が描かれているものがあるとして、一部のオカルト研究者たちはこれを宇宙人の姿を模したものだと主張しています。このように長野県の諏訪大社には古代からの神秘と宇宙人の痕跡が混在しているように見えるのです。第2章、現代日本の UFO 目撃事例。1、福島県での UFO 目撃事件。2011年、福島県の夜空に浮かぶ奇妙な光の玉が目撃されました。この光は上下左右に素早く移動し、急に静止したかと思えばまた猛スピードで動き出すという不可解な挙動を示しました。複数の目撃者がこの光景を目にし、地元のニュースでも取り上げられました。専門家たちは当初、自然現象や航空機の光ではないかと説明しましたが、その動きの不規則さや発光する物体が全く音を立てなかった点から、これが未確認飛行物体 UFO である可能性が浮上しました。さらに、事件後に一部の住民が光が降り立つ場所を見たと証言し、その地には奇妙な焼け跡や植物が枯れた跡が確認されています。これらの証拠が偶然なのか、宇宙人の痕跡を示しているのか、真相は依然として謎のままです。2、岐阜県飛騨地方での UFO 目撃例。岐阜県飛騨地方は古くから UFO 目撃のホットスポットとして知られています。この地域では特に夜間に謎の光が目撃されるケースが多く、地元の人々はこれを空の神の通り道と呼んでいます。2009年には山中でドローンのような音を立てながらホバリングする銀色の球体が目撃され、その場に居合わせた登山客がスマートフォンで映像を記録しました。この映像は後に専門家によって解析され、既存の航空機や自然現象では説明できないと結論付けられました。また、この地域の村の古老たちは夜空をかける光の船の話を語り、
UFO と遭遇したという古い伝承も残っています。これが長年続く宇宙人との接触の証拠ではないかと一部の研究者は考えています。3、長崎県での海上 UFO 目撃事件。2018年、長崎県の漁師たちが目撃した海上に浮かぶ謎の光は、日本の UFO 目撃史においても特筆すべき事例とされています。その日、穏やかな海上で漁をしていた複数の船が水平線の彼方に浮かぶ不思議な光を発見しました。漁師の証言によると、光は球状で直径は約10メートルほど、水平線のすぐ上を一定の速度で移動し、突然停止したかと思うと、まるで海面を覗き込むかのようにゆっくりと下降したというのです。その後、光は再び急上昇し、数秒のうちに視界から消えました。この光景を目撃した漁師たちは慌ててスマートフォンで撮影を試みましたが、映像にはぼんやりとした光しか映らなかったといいます。しかし船のレーダーには異常な反応が記録されており、専門家の解析によって自然現象や基地の航空機では説明がつかないとの結論が出されました。さらに興味深いのは、この事件が起きた海域では以前にも似たような現象が報告されており、地元の漁師たちはこの場所には何かがいると語っています。あるオカルト研究家は、この地域が宇宙人の基地として利用されている可能性を指摘しています。第3章、全国各地に残る宇宙人の痕跡。1、北海道知床半島の謎の石碑。北海道知床半島の奥地に存在する古い石碑には、現地の住民ですらあまり知られていない謎の文字が刻まれています。この石碑は人里離れた山中に位置し、歴史的な記録にもほとんど残されていません。一部の研究者がこの文字を解析した結果、現代のいかなる言語にも該当しないことが分かりました。さらに興味深いのは、この石碑がある場所周辺で古代には空から降りてきた神々の伝説が語り継がれていたことです。地元のアイヌ民族の口づてでは、星空から降り立つ光る存在が大地に命を与えたという話があり、これが石碑と関連している可能性があると指摘されています。石碑には奇妙なシンボルも刻まれており、これが宇宙船の設計図や宇宙人との通信手段を示しているのではないかとする説もあります。この場所が単なる偶然の産物なのか、宇宙人の痕跡なのかは今後の調査が待たれます。2、沖縄久高島の星の神話。沖縄の久高島は星の島として知られ、古代から天文学的な知識とともに宇宙にまつわる神話が伝えられてきました。この島では星から降りてきた神々が村を訪れ、人々に知識を授けたという伝承があります。興味深いのは、久高島の一部の洞窟で発見された古代の絵です。この絵には宇宙船のような形状や人間とは明らかに異なる形をした存在が描かれており、研究者たちはこれを宇宙人との接触の証拠と見ています。また、星を観測するための遺跡も島内で発見されており、これが古代の宇宙人との交信の場だった可能性も指摘されています。さらに、現地の住民の間では、特定の夜に奇妙な光が空から降りてくるという目撃談が絶えないことも、この場所を特別なものにしています。3、静岡県富士山麓の謎の円形アート。日本のシンボルともいえる富士山、その麓に位置する広大な森林地帯では、時折謎の円形アートが発見されます。この円形アートはまるで何かが着陸したかのように地面がへこんでおり、周囲の植物が焦げたような状態になっているのが特徴です。一部の研究者や地元住民は、これが宇宙船の着陸跡ではないかと考えています。実際、これらの円形アートが発見された夜には、奇妙な光が空を飛び交っていたという目撃証言が多数寄せられています。特に有名な事例は、2015年に発見された双子の円形アートです。この2つの円形アートは隣り合っており、まるで宇宙船が編隊を組んで着陸したような配置を見せていました。この発見は地元メディアでも報じられ、富士山麓に宇宙人が現れたと話題になりました。4、京都鞍馬山の
謎の存在。サナトクマラ。京都市の北部に位置する鞍馬山は伝説と神秘が交錯する場所として知られています。その中でも特に注目を集めているのがサナトクマラという謎の存在です。サナトクマラは金星から地球に降り立った光の存在として語り継がれており、その名が記された記録は古代から続いています。一部の宗教団体やオカルト研究者はこのサナトクマラを金星からやってきた宇宙人とみなし、彼女が地球に高度な知識や技術をもたらしたと主張しています。鞍馬山にはこの存在に祈りを捧げるための特別な場所がいくつも点在しており、それが現在でも多くの訪問者を引きつける理由の一つとなっています。さらに鞍馬山の周辺では夜間に奇妙な光が目撃されるという報告が後を絶ちません。登山者の中には山頂付近で空中に浮かぶ球体の光を見たと語る者もおり、これらが宇宙人の痕跡ではないかという議論が繰り返されています。長崎壱岐島の鬼伝説と宇宙人の関係。長崎県壱岐島では古くから鬼にまつわる伝説が語り継がれています。この島に伝わる鬼は一般的な鬼のイメージとは少し異なり、空から降りてきた異形の存在として描かれることが特徴です。壱岐島の古文書には鬼が空を飛び回る描写が残されており、ある夜村に降り立ったという記録も見られます。一部の研究者はこの鬼の伝説が実は宇宙人との接触を示唆しているのではないかと考えています。特に鬼が持ち込んだとされる天の鉄と呼ばれる金属製の道具が当時の地球には存在しない技術で作られたものではないかと推測されています。壱岐島では近年になっても空を横切る謎の光が頻繁に目撃されており、この伝説と結びつける地元住民も少なくありません。第4章科学的な分析と専門家の見解。1、科学が語る宇宙人の痕跡。宇宙人の痕跡とされる事象を解明するには現代の科学技術が重要な役割を果たします。過去の曖昧な証言や不鮮明な写真から脱却し、 AI や衛星画像解析、土壌分析といった技術を駆使することで具体的な証拠が次々と明らかになっています。北海道や青森の古代遺跡で発見された円形の遺構について人工衛星データによる解析を行ったところ、その配置が特定の星座や天体の動きと一致することが分かりました。このような配置は偶然の産物ではなく、何らかの高度な天文学的知識に基づいて計画されたものと考えられています。さらに沖縄の巨石文化についても最新の 3D スキャン技術で石材の形状や彫刻を詳細に分析した結果、当時の技術水準を超える精度で加工されていることが判明しています。一部の科学者は古代の人類が何らかの高度な技術を持つ存在と接触した可能性があると指摘しています。2、UFO 目撃事件の科学的調査。 UFO 目撃事件についても科学的なアプローチが進んでいます。特に長崎県や岐阜県で目撃された謎の光や物体についてレーダーデータや映像解析が行われ、その動きが基地の航空機や自然現象では説明できないと結論付けられたケースがあります。2018年の長崎の海上 UFO 目撃事件では、目撃された光の動きを詳細に解析したところ、その加速や方向転換のパターンが現代の航空機技術を大きく超えていることが分かりました。さらに光が消えた時点では通常では見られない高エネルギー粒子が検出されており、これが地球外の技術によるものではないかという仮説を支持する結果となっています。また岐阜県飛騨地方で目撃された銀色の球体についても現地調査で謎の金属片が発見されています。この金属片は通常の地球上の金属合金ではありえない成分比を持ち、現在も研究が進行中です。3、専門家たちの見解。対立する意見。宇宙人の痕跡について科学者や研究者たちの意見は真っ二つに分かれています。これらの現象を宇宙人の存在を示すものとして支持する研究者がいます。 UFO 研究家の八尾井純一氏は、これほどの数の証拠が揃っている以上、
宇宙人の存在を否定するのは不合理だと語ります。一方で懐疑的な立場を取る研究者も少なくありません。物理学者の中にはこれらの現象は全て自然現象や人間の作業で説明できるとする意見もあります。例えば円形の痕跡については竜巻や地震による自然な地形の変化という説が主張されています。このように宇宙人の存在をめぐる議論は続いていますが、双方の意見がぶつかること自体がこのテーマの奥深さを物語っています。第5章、未来の調査と宇宙人との接触。1、日本国内で進行中の調査プロジェクト。宇宙人の痕跡を探るため日本国内でも様々なプロジェクトが進行中です。岐阜県飛騨地方に設立された UFO 研究センターでは、地域住民から寄せられる目撃情報をもとにデータベースを構築し AI による解析を進めています。この取り組みは単なる目撃談の収集にとどまらず、科学的な分析と証拠の蓄積を目指しています。さらに北海道の大学研究機関では古代遺跡と天体配置の関係性を研究するプロジェクトが進行中です。これにより古代日本における宇宙人との接触の可能性を探る試みが行われています。2、国際的な調査との連携。日本国内のプロジェクトは NASA やSETI、地球外知的生命体探査機関などの国際的な機関とも連携を模索しています。特に沖縄の巨石文化については世界遺産としての価値を認めつつ、その背景にある地球外の知的生命体の関与を追求する動きが出てきています。また UFO 目撃事例についても日本と海外の研究者がデータを共有し、国際的な視点から分析が進められています。日本での調査が進むことで世界的な宇宙人研究にも新たな光が当てられる可能性があります。3、宇宙人との共存の可能性。もし宇宙人が地球に痕跡を残していたとしたら、それは人類との共存の第一歩だったのかもしれません。宇宙人が持つとされる高度な技術や知識を活用することで地球の未来は大きく変わる可能性があります。宇宙人がエネルギー問題を解決する技術を持っているとすれば、それを人類と共有することで地球全体が持続可能な社会へと進化するでしょう。また彼らが持つ医療技術によって不治の病が克服される未来も夢ではありません。しかし同時に宇宙人との接触が引き起こす社会的な混乱も懸念されています。これらの課題を克服するためには、科学者や政策立案者だけでなく全人類が協力して未来を模索する必要があるでしょう。4、未来を共に考える。これまで紹介してきた数々の宇宙人の痕跡や目撃事例は単なる都市伝説ではないかもしれません。それらが示すメッセージとは何なのか、そして私たち人類は宇宙人とどのように向き合うべきなのか。あなたは宇宙人との共存が可能だと思いますか？ぜひコメント欄で意見をお聞かせください。今回もご視聴いただきありがとうございました。高評価とチャンネル登録をお待ちしております。